やっなんだ、なんかついたね。よし、来た。くそ、でかいなこれ。多分でかいな。入られたな。よいしょ、抜けろ抜けろ抜けろ。よし、上がってこい。よし、来た来た来た。よし、来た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 。よし、来い来い来い。絶対バレないで。でかいでかい。よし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 よっしゃ。そこまででもなかったけどいいサイズだ。よっしゃ、嬉しいね。いいね、グッドサイズ。すげえこれ。よし、取れた。よっしゃ、グッドサイズ6、700かな。いや、ありがとう。1匹目グッドサイズ。よし、よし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 、上がってこいよ。あんまり大きくないかな。2匹目。2匹目、ありがとう。ちっちゃいし、なんかかわいそうだからリリース。ごめんね。よし、ほいほい。絶対エビじゃねえけど。はい、どんこ様。はいはい、ありがとう。よし、来た。変なとこはまったな。
嘘。キックしろ、キックしろ。いやー、頼むよ。うわー、ダメか。これダメな感じがする。あー、くそ。やっちまった。お、よし。よっしゃ。よっしゃよっしゃよっしゃ。来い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 。よっしゃー。あら、もうそっとこもってるや。3匹目。いや、もう外こもってるとは思わなかったな。3匹目はメスでした。よし。ありがとう。お、よし。よいしょ。またちっちゃい、しかも外子持ち。ごめんね。すぐ逃がすからね。はい。4匹目も妊婦さんでした。ごめんね。悪かったよ。はい、ありがとう。お、ほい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 。当たってるよ。よっしゃ、来た。あら、抜けた。もう一回来い、もう一回来い。お、ほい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 。よし、来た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 。よっしゃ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 。よいしょ。あれ、よっしゃよっしゃよっしゃ。来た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 。よっしゃ、いいサイズ来た。でかいでかいでかい。よっしゃ。でかい。いいね。いや、もうシャローパターンすか。水深2メーター弱ですよ、今の。あら、なるほどね。そりゃ釣れねえわな。なるほど。いや、グッドハイズ。しゃっしゃ。いいシャロー。
お、来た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 。よっしゃよっしゃよっしゃ。はい。はい、6匹目。いいパターンつかみました。6匹目です。OK。よし、また来た。あ、抜けた。くそ。シャロー来ました。またよっしゃ。よし。よいしょ。でっかいけど外子持ちだな。7匹目。よいしょ。はい、7匹目です。いいサイズだけど妊婦さんなのでリリースします。ありがとう。よし、来た。あれ、よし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 。よいしょ。はい、はい、8匹目。ごめんね、足取れちゃった。ありがとう、ごめんね。リリースが5。君だ。730。729。よいしょ。800。